こんにちは、エミです。セリアドールのボディの7センチのものと、ヘッドはこのミニのタイプですね。で、キュートのタイプのヘッドを使って、ドールの方を今回から作っていきたいと思います。まずはこちらのヘッドのメイク、それからアイの方を作るところまでやっていきたいと思います。イメージ図はこんな感じで、男の子にも女の子にもなる一体で、二度おいしいみたいなあの感じのドールを作っていきたいと思います。まずはこちらのヘッドの方にメイクをしていくのですが、メイクの前に目の位置をちょっと決めていきたいと思います。こちらですね、以前作ったドールと同じような形で 3mm×5mm のちょっとスイカの種みたいな雫型の目にしていきたいと思います。まずはマスキングテープをこの目の形にカットしたもの、こちらを仮の目として目の位置になるところにこう貼っていきます。これマスキングテープなので何度でも貼ったり剥がしたり納得がいくまで調整をしていただいて、でいい感じの位置で決めるっていう感じですね。で、貼った後はですね、上から見たり横から見たり斜めから見たりして、バランスがおかしくないかなというのを確認していきます。目の位置が決まったらこの、マスキングテープの目を貼った状態でメイクをしていきます。で、メイクに使うのはダイソーさんで昔買ったパステルですね。色鉛筆とかいろんな絵の具とかいろんなこうものを使うことはできるんですけれども、一番このパステルがこうムラなくぼかすことができるので、初心者さんとかはこのパステルは本当におすすめです。綿棒なんかを使っていただいて、こんな感じでですね、ちょこっとつけてこう表面にこすりつけていくような形にはなるのですが、最初ですね、お顔からこういきなりいくのがちょっと勇気がいるなっていう方は、こういうこう耳のあたりから試しでやってみていただくのがいいかなと思います。こんな感じで、どれくらい色がつくのかなとか、そういうことも確認しながらできると思います。で、どうしてもこう凹凸が激しい部分に関しては、普通の綿棒だとうまく塗れないので、こういう先端が尖ったタイプの綿棒を準備していただくととってもやりやすいかなと思います。あとは普通に、人間のお化粧と同じ感じで、していただくといいのかなと思うんですけれども、基本的には薄い感じの色合いのものから少しずつこう濃い色だったりカラーを足していくような形になります。なので今これはですね、一番最初なので、この、ドールのお肌の色よりワントーンくらい感じのオレンジ系の色で、まず最初に全体的に少しずつ陰影をつけていってるようなところになります。どこに色を足せばいいかわからないという方は、とりあえず引っ込んでいるところにこう色を足していけば、なんとなくこういい感じの雰囲気に仕上がるかなと思います。今回の場合だとこの耳だとですね、耳の裏側とかこう谷間になっているへっこんでいるところに濃い色をこう少しずつ足していただく、あとはイメージですね、なんか赤面すると顔が赤くなるとか耳が赤くなるよねっていう、そういう人間のイメージで、ここはちょっと色が濃い方がいいんじゃないかなというような、そんな感じで本当にイメージでふんわりこうなんとなく、塗っていっていただくと、結構意外と自然に出来上がるんじゃないかなと思います。
軽く一色少し塗っただけですけれども、全然塗ってない側の耳と比べると結構もう立体感が変わってくるような形になります。で、耳の方で慣れたら今度はお顔の方もやっていくような形ですね。で、まあ、基本的にはへこんでいるところに少しずつ色を足していく。で、メイクの経験などがある方はですね、結構こう人中をこう短く見せるためのメイクとか、鼻が高く見えるようなメイクとか、いろんなこう裏技をお持ちの方がいらっしゃると思うんですけれども、まあ、そんな感じでお人形にもそういう雰囲気でこう少しずつ色をのせていってあげるといいかなと思います。で、もともとのこのお人形のお口はとても鼻の大きさと同じくらいのとても小さなお口なんですけど、私は結構口が大きい子が好きなので、少しこう横幅に広く色を足していっています。で、目元とかですね、今回このマスキングテープで貼った目ですね、こちらを最終的には剥がして、本来の目を貼る形になるんですけれども、その時にこの目の周りにしっかり色をつけておいてあげると、マスキングテープを剥がした時にどこに目を貼ればいいのかっていうのがもう一目瞭然で分かるようになるので、全体的に少しずつこう目の周りの方も色をのせておいてあげるといい感じにできるかと思います。全体的にふんわり色付けが終わったら、少し違う色も重ねて、のせていきたいと思います。こんな感じでまず一色終わった段階でこの状態ですね。で、ここから、今回の場合はですね、ちょっとオレンジ系のメイクにしたいので、ワントーンまた暗いオレンジですね。これで、また同じようにより、こう谷になっているところ、へこんでいるところに、濃い色をのせていく形になります。色味をこうやって少しずつ足していくと、まあ、大体必ずこうやってしまうと思うのですが、色をのせすぎちゃった、すごく濃くなっちゃったっていうことがあるかと思います。今こうやって時々こう指でこすったりしてますけれども、この指でこうこするだけでも少し色が落ちます。で、もっとしっかり落としたい場合に関しましては、もう消しゴムで軽くこうこすってあげたりとか、細かいところだと練り消しなんかをですね、ちょっと細くしてこうペタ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 してあげると、それだけでもこう淡い感じに少しずつ色が落ちていくので、そんな感じでこうのせすぎたら取ってあげて、また調整していくっていう形で、もう本当にこう落とそうと思ったら、もう綺麗に全部落とすこともできるので、何度でもやり直しができますし、本当にこう自分の好きなお顔をこう追求して、失敗を恐れずこう塗っていくことができるので、ぜひぜひこうまだ自信がないなっていう方もこう挑戦してみていただきたいなと思います。全体的に、色付けが終わったところになります。今回の唇のところですね、もうどうしてもこうしっかりと強調をさせたい、特に今回のお口大きくしてますので、そういう場合はこの唇のところにこうしっかりと1回シャーペンでラインを入れてます。そのシャーペンの上に少し水をつけた小さな筆をこうパステルの上でこう動かして、少しパステルの色がついた状態でなぞっています。そうするとこんな感じでちょっと濃い細いラインをここに追加することができるので、こうお口の形をしっかり変えたい、への字口にしたいなとか、もっとしっかり大きくお口をしたいなとか、ちょっと変えたい時にはそういうやり方でしっかり濃い線を引くことでいい感じにまとまるかと思います。私結構こうやって口角をしっかりこうキュッと上げてあげるのが好きなんですよね。メイクが完成したら、最後にこのツヤ消し仕上げの、スプレーでですね、パステルの色が落ちないように固定してあげます。こういったスプレーですね、少しこう薄めになんとか重ね塗りをしてあげると綺麗に仕上がるかと思います。
それが終わりましたら、こちら最後に目を作っていく形になります。今回もドールアイにはしません。上からペタッと貼るタイプの目にします。で、以前作ったものはですね、結構アナログなやり方で、もう色鉛筆で描いたものにレジンをこうコーティングさせたりしてたんですけれども、今回ちょっとデジタルで、画像を作成しました。エコノミー光沢紙っていう少し薄めの、光沢紙、写真用紙かなに、印刷をしてます。で、これをこの印刷の通りに綺麗にカットするんですけれども、私そこまでカッターの腕に自信がないものでいつもこういう際どい、こうしっかりしないといけない場合はこんな感じでですね、カッターで少しずつこうカッターを動かすんじゃなくって、もそのまま押し切るような形でそーっとこう場所を合わせてグッと力を入れて押し切るみたいな形をして、こうなるべくその形のまま切りすぎたりしないで、切り抜くっていうやり方をしています。慎重に慎重に切り抜いて、こんな形で切り抜けたんですけれども、こういう光沢紙って少し分厚いので、紙の側面の白い部分っていうのがどうしても気になってしまいます。なのでこの白い部分を、今回はですね、アクリル絵の具を水なしでそのままこういう感じでちょんちょんってつけて、横側から見える白い部分だけ色をつけていく、こんな感じですね。色をつけたところは結構目立たなくなるので、そんな感じで、周りをきれいにしてます。で、一旦何種類か目を作っていたので、ちょっと置いてみて確認をしているところです。これ少し薄いカラーの、お目目ですね。でこれがもっと薄いカラーになります。今回ですね、結局ウィッグの方を金髪に、しようと思うので、髪の色が少し薄めなので、しっかりと目の方はちょっと濃い色が入っているタイプの一番最初のこちらの目のデザインにする方にしました。で、こちらですね、裏に両面テープを貼って、こんな感じで目の位置の部分に貼り付けています。でドールのヘッドが結構目のところがへこんでいるので、しっかりと密着するようにしっかり貼ります。この状態でですね、でしっかり貼った状態で、周りに付着しないように少し薄くこの目の上の部分にだけレジンを盛ります。少しレジンを持って硬化させた状態です。これなぜ最初にこの状態で硬化させるかというのは、少しカーブをした状態で目の形を固定する必要があるからですね。一度この状態で硬化させた後、一旦剥がします。で剥がして剥がした状態でしっかりとレジンを持って、こんな感じでぷっくりなるくらいまでこうレジンを持って硬化させます。それが終わったら、もう一回このお顔の方に戻して、雰囲気、バランス、いろいろ確認をしていきます。で問題ないようであれば、こちらを最終的にしっかりと強力の、両面テープで貼っていきます。もちろん接着剤などでしっかりこうくっつけてしまってもいいんですけれども、両面テープ結構強力なタイプでくっつけてしまえばなかなか剥がれませんし、いざこう目の色を変えたいって思った時に簡単に変えることができるので、こういう両面テープで貼るのは結構私おすすめかなと思います。しっかりと強力両面テープで目をつけ終わった状態です。結構ですね、目が出っ張ってるような気がしますが、まあテディベアの目とか、シルバニアファミリーとかの目をイメージしていただければ、なんかそこまで違和感は感じないんじゃないかなと思います。一応こちら、素の状態のヘッドと比べてみます。
結構ですね、あのパステルで色をのせて、で、まあ、シールタイプの目を貼ったというだけではあるのですが、この素の状態のヘッドと比べるともう全然あの違うというところがわかるかと思います。このお顔の描き方なんかもやっぱり作る人によって表情が変わってくると思いますので、これはやっぱり手作りのお人形のこういいところなんじゃないかなと思います。今回はかなり目の方をぷっくりとレジンで盛りましたので、こういう光の反射がですね綺麗に出ていい感じでこう生き生きとした目になったんじゃないかなと思います。次はウィッグの方を作っていく予定になります。セリアンさんの、こちらドール用のウェフティングを使ってですね、一応こちらのデザイン画のような感じで、なんだろう、坊ちゃん狩りって言ったら合ってるのかな、フリーレンに出てくるこう勇者ヒンメル的なあの感じの髪型に、オプションでポニーテールを作るような感じで、作っていきたいと思っております。今回の方法で作ると、アイホールを開けたりとかドールアイを入れたりとかいうちょっと難しいようなあの作業がないので、作ってみたいけどちょっと尻込みしているっていう方にはおすすめのやり方になります。こんな感じでいろんなあのドールの、作成なんかも動画を出していきますので、もしよろしければチャンネル登録していただけると嬉しいです。最後までご視聴いただきありがとうございます。この動画を気に入っていただけましたら、ぜひチャンネル登録をお願いいたします。